こっちは皆さんこっちは。いよいよ。ね。これは昔のやつですけど、見てきました。今の新しい最新風切りのマトリックス機能を見てきました。はい。懐かしいですね、これね。うん、ネオと。ね。うん、モーガスとね。モーガスとか、これは、三位一体という意味だったかな、うん、この書き方の名前は、うん、これは良かったですね。あ、はいはい、トリニティですよね、トリニティ、はい、そんなことでですね、まあ、これは古いんですけど、今から20年ぐらいまでなんですけど、まあ、ウショスキー兄弟のですね、もう一人の人、あ、兄かな、兄だし、今はもう性転換してるから姉かな、うん、が撮ったということで、まあ、昨日見てきました、早速ね、うん、まあ私を含めてですね、観客が5人でしたね、昼1時半から行ったんで、はい、なところで風切ってましたけど、見た感じで言うと、まあちょっとこのトリニティもネオもですね、かなり年取ったという感じなんですけど、ただし、その2人の、まあ、例外というかね、まあ、キアヌ・リーブスとですね、もう古い割にはというか、年取った割には上手にやってたというか、まあ、ちょっとこう、まだ新しいね、話っていうか、第3弾の後に、キアヌが、まあ、キアヌもですね、うん、まあ、恋人の、恋人の両方2人ね、捕らえられたっていう話なんですけどね、まあんまり言うとネタバレになるんで、まあ、言いませんけど、じゃあ感動したのはですね、まあ、一つは、まあ、年取ってもですね、やっぱ昔好きな人は好きだということで、私はまあやっぱり今思いに、やっぱり恋愛初恋の人は今もうかなり50いくつになってるんで、もう50後半かな、だけどやっぱ今会ってもやっぱ好きだと思います。なんやったら結婚してもいいぐらいの気持ちでいます。うん、ただ相手の状況はあるんで分からないですけど、うん、それからやっぱりもう一つはね、映画の後半の方にね、まあ、シープルというのが出てくるんですよ。シープル、まあ、羊みたいな従順な人間ということで出てくるんですけど、これはまあ電脳の中のマトリックスの中を支配している男が言うんですけど、シープル、シープルというのは、まあ、我々庶民のことなんですけど、庶民というのはですね、支配されたがってるということを言うんですよ。命令を受けたがってるし、支配されたがってるし、誰かに指示してほしいと、誰かに乗っかって生きるのがいいということで、自分が責任取るのも嫌だし、自分の人生は責任取らないかもわけですよ。マトリックスの中で赤いカプセルの飲んじゃうと目が開いちゃうんで。で、そういうことでですね、こう電脳空間で非常にこう快適であるということで、まあ、本体はね、まあ、1や2や3を見れば分かるんですけど、人間 その、まあ、マシンに支配されてるんで、人間の体っていうのはいろんなこうコードにつながれてね、こういう培養液の中に入ってるんですよ。で、自分は例えば今私が喋ってますよね、こう喋ってる時に喋ってるって思ってるんだけど、実際は私の本体はこう培養液の中に入れられていて、で、まあ、電脳でこううまいことこうマトリックスの世界に入ってて、今喋ってると、私は YouTuber で喋ってるんだというふうに思っても、実際は中で培養液の中で今夢を見ているというか、マシンにこう何かな、こう肩にはめられてしまっているということなんですね。この世界、マトリックスの世界というのは。だから目覚めろよというのは、この、まあ、ウシャスキー監督の、まあ、なんだかな、メッセージなんですけど。で、でも、そこの中に一体がある人間の方が多いんだというようなことを、このマトリックスの一番トップの人間が言います。ネオとね。うん。ネオにね。だからその解放するなんてこと考える必要ないと、そういう例えばまあ、マシンによって、まあ、ドボンとつけられてる人間、そういう人間をね、うん、でマシンなぜんなことやってるかというと、まあ、だってまあ大体一つは普通に
人間を野放しにすると戦争を起こしたりとかのことにならないもんで、犯罪が起きたりとか、だからマシンが管理するってことは一つなんですけど、もう一つはマシン自体がその人間のその想念みたいなもの、思いみたいなものからエネルギー吸収して、あれですよ、あれによく似てますよね、トランサーフィンの振り子、そう振り子さんによく似てます、振り子にエネルギーを吸収しているという、そういう部分もあります。まあだからエネルギーを吸収するための、まああのなんかな、飼育場みたいな感じになってるんですね、その世界がね、まあ、だから私も思ったんですけど、私も今まで働いてきてですね、大変まあの乱暴な上司みたいな、パワハラ上司が今何人かいた時に、ちょっと反抗みたいなことをやって、でまあこう頭を押さえつけられて、まあこの非常にこう左遷されたことがあったんですけど、その時にあの私の先輩のおばちゃん社員が言ってたことがあって、それは吉松君ね、私たちはね自分で仕事やったら大変なんだよと、例えばこれ失敗したらね上の人が面倒責任取ってくれるでしょって、私はそういう環境じゃないと仕事はやりたくないって言ったんですよ、その人が。えそれってうんと思ったけど、私は指示を受けて、その人は私は指示を上から受けて、指示の範囲で仕事をすると、ね、私のそこに思いは入られないんやと、だから思いが入ってない分だけその指示した人の責任になってしまって、私個人の責任はないんやと、そういう安心した状態で私は仕事をしたいんやと、であとはお金が欲しいんやと、あんたは間違ってるって、あんたは自分の仕事を自分の理想とかちょっとなんかその筋道とかそういうものに合わせようとしてるから、それは間違ってると、あんたは上から言われた仕事を、それが黒であろうが白であろうが、それは白と言われたら本体が黒であるわ、白って言ってただ仕事をしてね、この何とか仕事をして、そしてお金をもらえばいいだけの存在なんだよってことを私に言ったんですけど、ちょっとそれは違うなというふうに考えて、例えば組織的に間違いなことをやってたらやっぱり告発する必要がやっぱりあるのかなと思ってましてね、まあ、いいや黙ってねって、そんなこと、あとはまあ自分がこれさ給料さんがそういいやっていう考えもあるんでしょうけど、私はそんな考えにはちょっと染まりきれなかった、まあ、甘いんでしょうけど、人間が 青臭くて甘い人間なんでしょうけど、自分自身はちょっと私はその手を感じて、まあ、上司にも逆らって左遷されて、やっぱそれだけのひどい目にあって、人からも同僚からもあいつはダメなやつっていうふうになってしまったことがあります。だから2回やったんですよね、だからかなり給料差がついちゃって、ちょっと厳しい部分もあってね、まあ今ではいいですけど、別に笑い話で済んでるんでね、自分の中ではね、まあ、そんな今度でね、皆さんもね、ぜひ、まあ、これは今やってる映画館がありますので、まあ、あのトリニティとネオ、まあ、ちょっと多少オールドタイマーになりましたけども、まあ面白いです、はい、皆さん見てください、では皆さん次回お会いしましょう。